久しぶりに自分の歌いたい歌を歌います。始まり終わり、終わり始まる、ほんの一瞬の瞬きのように始まり終わり、終わり始まる。明日はどこへ歩いて行くのか。日は昇り、日は沈み、一回りしてまた昇る。明日の朝日が昇る時に、どんな歌を歌えばいいのか。どれだけの人とすれ違っただろう。もう二度と会うことのないたくさんの人たち、そして一握りの出会えた人たち、みんな笑顔でいてほしいと願う。遠く近く、近く遠く、心は距離を飛び越せるのか。ずっと遠くの悲しみをもっと近く感じることができたら。人は生まれ、人は死ぬ。昨日そこにいた君が今日はもういない。受け入れることの辛さを噛みしめながら、またそっちで会おうなんてつぶやいてみる。人は生まれ、人は死ぬ。殺さなくても殺されなくても、いつか朝の来ない夜がやってくる。目を覚ますことのない朝を迎える。始まり終わり、終わり始まる、ほんの一瞬の瞬きのように、始まり終わり、終わり始まる。明日はどこへ歩いて行くのか。人はどこへ歩いて行くのか。僕は岩手のシンガー柳さんの曲で、この曲も震災の感じを歌いましたということです。ありがとうございます。少し待てば春がやってきます。
チラチラ小雪ささやきました。どれだけ待てば春が来る。居眠り僕は尋ねました。雪の白さに負けないように、みんながもっと白くなれば心の中まで真っ白になれば、もうすぐ春がやってきます。そこまで春がやってきたみたい。でもチラチラ小雪まだやみません。どれだけ待ってもまた待ち受け、だから雪中へ飛び出しました。雪の白さに負けないよう、みんながもっと白くなれば心の中まで真っ白になれば、もうすぐ春がやってきます。香川亮さんのもうすぐ春がというね曲でございました。ここら辺までおそらく皆さん知らない曲やったと思います。次の曲は多分知ってると思います。うちのことはええからね、どうせ命は預けたんやから、だから半端な夢じゃあかんよ、帰らんつもりで行け。あんたいつもそうやもん、一度言うたら二度と聞きゃしない。惚れた弱みと笑うしかない。もう夜明けが来るよ、けれど男はいいよね、子供のままでいられて。愛の言葉もなかったね、二人で会ったあの寒い夜、肌をさらして心さらした。そしてみんな捨てた。振り返らずにまっすぐ行きよう、
今でも好きだよ。この世で一番美しい人、男はいいよね、子供のままでいられて。あんたに出会えたからね。ご存知、江宿高人さんのあんたってね、いう曲でございました。高人さん大好きでね、それこそ中年さんやないけど3時間ぐらいのコンサートで4曲ぐらい歌うという。おいらを残してあの子は行っちゃった。富士山のふもとまで、とっても生かした子だったが、さようならと一言言ったきり、あの子はもう戻ってこないだろう。僕にはお金も車もないから、でも戻っておくれ。一緒に歩こうよこの街を。頭抱えて座り込んでいる、一体どこに行ったらいいんだろう。気が狂いそうだな、教えておくれ。僕は出かける地の果て、この世の果てまで、いつも思うはお前のことだけ。聞こえてくるのはお前が呼ぶ声。戻っておくれ、機嫌を直して、そして一緒に歩こうよこの街よ。僕を残してあの子は行っちゃった。水平線の果てまでも、とっても生かした。あの子はもう戻ってこないだろう。僕にはお金も車もないから、でも戻っておくれ。機嫌直して一緒に歩こうよこの街を。一応リーダー的な感じでやってた、バンドでございます。貧乏人ばっかりが集まってるバンドなんで、晩飯を食べるお金がない、次の日の朝、そこらの土手へ行ってですね、タンポポ、これを集めて食用にしたという、そういう話があります。
待っている」「ここから遥か北国の町」「透き通る朝の染まっていくのはいいな」「君が眠る」大阪は雨、お腹にそっと手のひら乗せているのはいいな。次の列車は上りでしょうか、下りでしょうか。駅長さん、早いところベルを鳴らしてくださいな。プラットホームには夜風が似合ってる。枕には白いお月さんが似合ってる。もしも新しい朝に巡り会えたら、走るデッキにもたれハーモニカでも吹くのはいいな。迷ってないならもうやってくる。君のために優しいメロディー作りたいな。あの子にグレーのブーツが似合う頃だよ。駅長さん、早いところベルを鳴らしてくださいな。青い夜がレールの上に降りてきた。おやすみ。香川亮さん、君にお休みという曲でした。お、あれ、住民が来たか。今日は亮さん、渡るさん、柳さん、この 3名の朝もやの中に一つ黙する汽笛の音、答えはいつも一つ、いつも小玉は一つだけ。子供らは泣きじゃくる、腹をすかし泣きじゃくる。私にできるのはただ泣き疲れ眠るの待つだけ。お願いだ聞いておくれ、街に住むお偉い方、この子らが泣かないように幸福の祈りを聞いておくれ。下で甲府の汗は流され、凍りつく甲府の下に石炭は眠り続ける。家族らは今日も待つ、
深く頭を垂れて子供らは帰りを待つ今日の日の終わりよお願い抱きておくれ町に住むお偉い方この子らが歌い出すように幸福の祈りを聞いておくれこの子らが歌い出すように幸福の祈りを聞いておくれまではだいたい考えてくるんですけど最後の方はですねお客さんの顔色見ながらやるといういつものパターンでございまして踊る
幸せそうな方という曲でございました。それでは私、最後の曲にしたいと思います。では最後は静かに終わりたいと思います。今日はあのね、突然で、ピンチヒッターでやらせていただきました。本当にありがとうございます。このステージで歌うのほんまにだいぶ久しぶりだなと思います。病室を出て行くというのにこんなに心が重いとは思わなかった。きっとそれは雑居病棟のベージュの壁の隅にいたあのおばあさんが気がかりなせい。今飲んだ薬の数さえすぐに忘れてしまう彼女は、しかし夜中に僕の毛布を直すことだけは必ず忘れないでくれた。年とともに誰もが子供に帰ってゆくと人は言うけれどそれは多分嘘だ。思い通りに飛べない心と動かぬ手足抱きしめて燃え残る夢たち。さまざまな人生よ抱いたさらと静けさの中病室での話題といえば自分の病気の重さと人生の重さ。それからとるに足らない噂話をあの人はいつも黙って笑顔で聞くばかり。ふた月もの長い間に彼女を訪れる人もが誰もなかった。それは事実けれど人を哀れみや同情で語ればそれは嘘になる。紛れもなく人生そのものが病室で僕より先にきっと彼女は出てゆく。幸せ不幸せそれは別にしても真実は冷ややかに過ぎてゆく。
しい静けさの中、たった一つ僕にもできるほんのささやかな真実がある。それはわずか一人だが彼女への見舞い客に、来週からなれること。さだまさきさん、北の女優でした。ありがとうございました。